こんにちは、フットボールレディオの松です。2022-2023シーズン、イングランドプレミアリーグ第36節、マンチェスターユナイテッド対ウォルバーハンプトンワンダラーズの総括プレビューを行っていきたいなと思います。こちらのラジオはただいま紹介しました試合の大きなネタバレを含む内容を話すラジオになっていますので、試合内容結果等を知りたくないという方は一度ラジオを止めていただいて、試合をご覧になられた後にもう一度こちらのラジオにお越しいただければなと思います。では早速始めていきます。マンチェスターユナイテッドのホームオールド・トラフォードで試合は行われました。マンチェスターユナイテッドはエリック・テンハグ監督のもと 4-2-3-1 の形です。ゴールキーパーでヘア、4バック右からワンビサカ、バラン、リンデルフ、ルークショー、ダブルボランチにカゼミロ、エリクセン、右にアントニー、トップ下ブルーノ、左にサンチョ、ワントップマルシャルといった形になっております。そして対するウォルバーハンプトン、ウルブスですね。ロペテキ監督のもと 4-4-2 の形です。ゴールキーパーベントレー、4バック右からセメド、ドーソン、キルマン、トティ、2列目右からヌネス、ネベス、レミナ、ネト、2トップにマテス・クーニャとディエゴ・コスタといった形になっております。では試合結果といきまして、合計スコア2-0でマンチェスターユナイテッドが勝利を収めました。マンチェスターユナイテッドからするとですね、チャンピオンズリーグの出場権を確保していくためにもですね、絶対に負けられない試合でしたし、ウルブスはすでに残留を決めていて、カップ戦のための戦いっていうところも基本的には終わっているチームですので、今シーズンに限っては、目指していく位置、目指していくところがまだある現状のマンチェスターユナイテッドが、まあ、攻勢に出ながらゲームを進めていける、メンタルを持ってね、突入できるということはある程度、試合を行われる前から分かっていたところなんですけれども、なかなかね、まあ、点を取るっていうところで今シーズン課題を露呈しているマンチェスターユナイテッドが、開始31分と、そして後半、終了間際、ガルナチョのゴールっていう形で2得点を取って勝利したことで、追従してくるリバプールに対して、また別のプレッシャーを与えていけるということはですね、ユナイテッドにとって非常に大きいと。ですので、まあ、次の試合、そしてまた次の試合と残りまだ数試合残ってますけれども、ユナイテッドはこの勝利をしっかりとね、生かしていくためにもですね、残りの試合また勝っていけるように前向きに、していけるように、できたらなと思えるような、試合結果だったのではないかなと。ウルブスに関してはですね、まあ、先ほども紹介しましたけれども、まあ、状況的にユナイテッドはまた別の、状況にいますので、まあ、現状しっかりと得点を取って、まあ、勝ち切っていくっていうところ、まあ、一つでも高い順位を目指していくっていうところが、現状の目標地点になっているので、まあ、メンタル面の左右度っていうところは若干違うところはあるかなとは思ってたんですけれども、攻守両面においての、まあ、特に前半は非常に、後手に回るようなサッカーをしていたと思いますし、ロペテギが行いたいサッカーではなかったのではないかなと。で、後半に入って少し守備のところでね、役割を変えたり、まあ、強度を高くしたことによって、少しボールを持てる時間も増えてきたウルブスなんですけれども、後半に入って、まあ、少しね、良くなったとはいえど、ボールを保持して前進していくっていうところと、プレス回避のところが若干ね、まあ、緩さも目立っているチーム構築が現状まだ見えてるなっていうところは、見えておりました。はい。では各チームの内容の方に触れていきたいなと思います。まずはホームのマンチェスターユナイテッドですけれども、基本的にですね、まあ、2センターバックプラス、まあ、エリクセンだったり、まあ、状況によってカゼミロが降りてきたり、まあ、ルークショーが降りたりっていう形で状況に応じて3バック4バックを使い分けていくような形でビルドアップを形成していくと。で、サイドバックがですね、積極的に高い位置に上がって攻撃参加するシーンも、最近に比べると非常に多かったと思うし、より攻撃に厚みを加えてできるだけ早く、まあ、先制点を獲得して、ウルブスにプレッシャーを与えながら、まあ、自分たちが目指しているチャンピオンズリーグの出場権を確保していくために、できるだけ早い段階で点を取ろうとしている意識から、まあ、こういった形での采配になっていたのかもしれないなというふうに感じました。あとはですね、まあ、2センターバックでのビルドアップも当然行っていくんですけれども、まあ、2枚プラス1枚っていう形で、まあ、非常に質にね、まあ、頼ったビルドアップは、まあ、今シーズンのユナイテッドも多いんですけれども、まあ、今日の試合でもですね、まあ、やっぱり状況によって捕まっている中でもね、無理なパスをさして、まあ、回収されてショートカウンター食らってもおかしくないようなパスがあったりとか、まあ、難しい判断をしてしまってるなとか、厳しい判断してしまってるなっていう判断を、行っていきながらパス強化もしてたので、
まあ、ユナイテッドはユナイテッドで、まあ、課題もやっぱり露呈してましたし、まあ、攻撃に厚みを加える、人を加えるっていうところをしただけではですね、やっぱり、なかなか簡単に崩せるような時代ではないので、もう少しね、奥行きを使った攻撃だったり、まあ、背後ももっとうまくね使っていく中で間をうまくついたりっていうところを、行っていくことができればですね、もう少し攻勢に出ながら、攻撃を行っていきながら、自分たちの時間を作ることができたのではないかなっていうふうには、すごく感じました。で、今日に関しては、まあ、ボールを持つ中で、まあ、保持する中でですけれども、まあ、ウルブスが前半は特に、そこまで強度高く連動高いプレスを行ってこなかったので、まあ、デヘアも、まあ、ある程度落ち着いてボールを蹴れているっていうことはあったんですけれども、まあ、その点に関しては、ユナイテッドからすると非常に助かっていましたし、まあ、デヘアがですね無理に、ボールをつなげるっていうことを、まあ、せずに、ある程度ロングボールを蹴って、長めのボールを蹴ってくれていたこともね、良かったのではないかなというふうに思います。で、守備の局面においてはですね、まあ、前から、しっかりと対応していくような形でプレスを、行って、近い選手もある程度しっかりと捕まえていって、まあ、状況によっての切り替えも非常に早かったと思います。ただ、スイッチャーの役割を担っているマルシャルがね若干緩かったりするのは相変わらず出ておりましたので、まあ、そこはね早めに修正してもらわなければ、まあ、困るというかね、やっぱり後半ベホストがやってくれている仕事量との違いっていうところを考えると、やっぱりマルシャルもう少しね守備のところで、制限かけることによって、2列目そして3列目の選手をうまく助けることにもなるし、受け手の選手を限定することもできるわけですから、もう少しね、やるならやるではっきりしてくれたら嬉しいなっていうところは、今日のところでも見えていたかなと。ただまあね、先制点を取ってくれたというかね、まあ、あれはもうごっつぁんゴールに近いですけれども、まあ、本当にブルーノからアントニーから、マルシャルっていう形でね、基本的にはほぼ、まあ、プロの選手だったら決めれるだろうっていうようなほぼ無人のゴールへの、ね、流し込みみたいな感じでしたからね、マルシャルの個人技っていうわけではないですけれども、まあでもね、得点を取ってくれたら、仕事はこなしてるっていうことにね、まあなるでしょうから、まあ、僕の中ではそうではないけれども、僕の中ではもう少し90分通してね、まあ、得点面以外のところでも貢献してくれた方がもっとね絶大な信頼を与えていくことはできるんですけど、まあ、まだまだ得点を取ったからとはいえどね、そこの局面以外のところの仕事量はそんなに多く、まあ、こなせていなかったなっていうところを見るとね、まあ、マルシャルもまだまだこの先ね、やっていかないと、立場がどんどん弱くなっていくだろうなと。で、ベホーストに関しても、後半に入ってね本当に守備の強度本当しっかりと徹底して行ってくれておりましたし、限定の仕方も非常に巧みでうまいと。で、そこから実際回収して高い位置で奪ってショートカウンターを与えるっていうシーンをベホーストが入ってから2度ぐらい作りましたよね。あれができるやっぱりセンターフォワードが、まあ、うちにはいますから、もう少しね時間を与えてあげてもいいんじゃないかなっていうふうには僕個人としては思うし、最後の得点に関してもベホーストがねやっぱり、フリーでランニングで、中央から右に流れていってくれたらからこそね、まあ、ガルナチョが中央に入って、スルーパスを受けて、まあ、フィニッシュできたわけですから、あそこね、まあ、ガルナチョのゴールだけで、済ませてはいけないと思うし、やっぱりベホーストが担っている役割の重要性っていうところもね、やっぱり評価していかなければならないなというふうに思います。はい。で、対するウルブスなんですけれども、基本的に前半に関してはボール保持がほとんどできてなかったですし、まあ、前進するっていうこともほとんど行えてなかったと。ある程度局面的に難しい状況を作られて近い選手捕まえられたりとかすると、もうどんどん前線にボールを蹴り込んでいくような形で、まあ、クーニャだったりとかディエゴ・コスタだったりとか、まあ、この辺りを起点にしてもらって、まあ、そこで時間作って、まあ、疑似カウンターに近いものだったりとか、前向きの選手を使って背後のスペースを使ってっていう形で、行っていきたいっていうことだったんですけれども、まあ、全然ボールもね、まあ、収まらなかったと思うし、ユナイテッドがある程度ハイラインでね対応できていたと思うので、自分たちが行いたいこともできてなかったのではないかなと。で、徐々にユナイテッドのプレスが緩まってきた段階でボールは保持できたんですけれども、ここからがですね、まあ、ロペ的の課題と言われておりまして、まあ、ボールを保持できたとしてもですね、ボールを前進するために必要な可変と、動きと間をうまく使っていきながら、ユナイテッドがはめてくるものに対してのリアクションっていうところをこう組織として構築して行っていく、
本当に前進していくっていう構築がやっぱり若干甘いんですよね。それはまあセビージャ時代もそうですし、まあ、レアルマドリード時代もそうでしたけれども、やっぱりボールを保持することがある程度目的になってしまったりするのが、まあ、ロッペテギの、まあ、特徴というか、まあ、ロッペテギがよく行ってしまっていることなので、まあ、ゴールまで運べるシーンももちろんあるんですけれども、それがより構築された再現性高いもので、得られているものなのかって言われた時に、まあ、若干やっぱり人の質、特にマテウス・ヌネスなんか本当に相当レベル高いですから、狭い局面でもボール失わずにボールをね前向きに体勢変えて隠しながら、ボールをサイドに散らしたりっていうことを行ってましたから、この選手いなかったらじゃあどうだったんだっていうことにもなるし、ネベスに関してもやっぱり彼がいるからこそね、まあ、ダウンしたところでボールを持てたりっていうこともあったりするわけですから、ある程度最終ラインに人を割きながら保持するっていうことと幅を使うっていうことはもちろん、行っていくと思うし、サイドバックもね状況によってのオーバーラップっていうのは行っていくと思うんですけれども、でも動作圧縮だったりとか、まあ、強度の高いものだったりとか制限がしっかりかかってくる状況になると、まあ、相変わらず、ゴールキーパーを含めたビルドアップとかもねうまく構築できていないところを見るとね、まあ、厳しいなっていうところは、感じました。ただまあロペ的に関しては今シーズンのミッションが残留がメインだったと思うし、就任もシーズン途中なので、全てがねロペ的の成果って言われたらそういったわけではないし、あくまで僕はセビージャ時代の印象も含めての話をしているので、来シーズン開幕して、まあ、プレシーズンから見て、まあ、今回と同じような内容をしていた時にやっぱりその課題がやっぱり治っていないっていうことになるとは思うので、まあ、今までの流れだとその流れで来ちゃってるっていうことで僕はこういう話をしてるんですけど、まあ、ロペテギの課題だっていう話をしてるんですけど、まあ、ウルブスもより高い順位に行くっていうことを当然この先目指していくわけですから、今ロペテギと行っている構築とその構築が通用しなくなったりする時の修正力とかね、まあ、そういったところを、まあ、組織として持っていくことができればね、より子も生きてくると思うし、前線のタレントたちがもっともっとボールをね、いい状態でボールを受けれるようなこともあると思うし、やっぱりコスタだったりクーニャだったりね、非常に能力の高い前線揃ってますから、まあ、彼らをどううまく使っていくのかっていうところもね、ポイントになってくるんじゃないかなと。そして守備のブロックに関しては、まあ、4-4-2 の形で、まあ、ミドルで人を見るような形での、対応っていう形だったんですけど、まあ、状況的にユナイテッドが後ろ向きでボールを持ったりとかするともうはめれる状態になるともう積極的にプレスをかけて、まあ、回収するっていう形になるんで、もうバックパスをしたら大体もうスイッチを入れてっていうことだったと思うんですけれども、まあ、でもねウルブス、まあ、4-4-2 のブロックを組んで、まあ、ユナイテッドがね、まあ、状況によってこう幅をうまく使ったりする攻撃になったりすると、まあ、重心がね相当後ろになって耐える時間も多かったと思うし、まあ、決定機に近いシーンもねユナイテッド何本もあって、まあ、ユナイテッドからするとそれを決めきらなければならないんですけれども、まあ、ウルブスにはねもう本当にベントレーっていうね本当に優秀な、まあ、セカンドゴールキーパーがいて、彼がやっぱり何本飛べましたかっていうことをね、まあ、今回の試合ではたくさん見せていましたので、まあ、彼がいたこともユナイテッドからすると苦しかったですけれども、ウルブスからすると逆に彼に相当助けられていたので、まあ、彼がいなかったらもしかしたらもっと失点していたかもしれないしね。なので今日の試合に関してはウルブスはウルブスで、まあ、課題を露呈していたし、ユナイテッドもユナイテッドで、まあ、ちょっと休みをもらえた中で迎えた試合だったんで、まあ、ある程度体力的にもねコンディション的にも若干休めたと思うんで、若干気では戻ってたと思うんですけれども、やっぱり戦い方構築の部分だったりとか最終局面での、まあ、崩しのクオリティだったりとか、あとは背後奥行きを使っていくっていうところの課題はまだまだ残っているなっていうところはね、まあ、今回の試合でもやっぱり、まあ、見受けられたっていうことだと思うので、まあ、互いに課題がある中で、まあ、ユナイテッドが勝利をもぎ取ることができたっていう形のゲームだったのではないかなというふうに思います。はい、あとはそうですね、スールシャール来てましたね。あとはバレンシアとかファーガソンも来てましたし、まあ、OB だったりとかね、レジェンドが、まあ、来てくれているのは非常に嬉しいですけれども、久しぶりにね、まあ、スールシャールの顔を見て、まあ、元気そうでよかったですけれどもね、今のユナイテッドが、まあ、どういうふうに進化していくのをね見ていてくれたらね、それはそれで嬉しいなと思います。はい、
ということで以上です。本当に最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひ最後にチャンネル登録とコメント、 Twitter、Instagram やってるのでよろしければフォローの方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。